ください。翻訳もできます。ちょうどそのリモートワークと、リアルの対面の間にある製品だと思っていて、まあ、どうしてもこのコロナ禍でも人には会わないといけないという時があります。その時は、とはいえその2メーター離れてソーシャルディスタンスを保って、意思の疎通を図らないといけないという、そこで、この製品があれば、まあ、マスクをしながらも、少し離れた距離で意思の疎通ができるという。東京市そうですね、いや前まだに入院された話なんですけど、私も歩けてきたと思いますので、これは多分話せました。ずっとこのコロナが起きてから人はですね、あのウイルスの攻撃にずっとさらされてきた、何もなすすべがないみたいな、ずっと、それをですねテクノロジーでもしかしたらその少しでもソーシャルディスタンス保ちながら、収束に近づけるみたいな、まあ、テクノロジーで何かウイルスに対抗するみたいな、あのそういう、まあ、人間の知恵で対抗しできるんじゃないかと。This pose a health risk to the nurses, the frontline workers. And we wanted to think about a way to reduce such risks.